プロデューサーが謝ることじゃないよ。きっと私の頑張りが足りてなかっただけだもん。プロデューサーはいっぱい私を助けてくれたよ。次はちゃんとプロデューサーの期待に応えられるように頑張るから。もちろんだよ。だからこれからもよろしくね。そっか、もうちょっといけると思ったんだけどな。プロデューサーは悪くないよ。私がもっとレッスンをしてれば結果も変わってたんだと思う。今回はうまくいかなかったけど、次はもっと頑張るよ。だからまたプロデュースよろしくね。うん、まだまだ私の実力が足りてなかったんだよね。やっぱりアイドルの世界はそんなに甘くないよね。もちろん審査を通らなかったのは悔しいよ。でももうアイドルのお仕事が大好きになっちゃったから、一度や二度の失敗じゃ諦められないよ。これからもよろしく、プロデューサー。プロデューサー、ごめん。せっかくプロデューサーが頑張って私をここまで連れてきてくれたのに、私がわがままを言ったから。プロデューサーが私のプロデューサーで本当によかった。うん、これからもプロデュースよろしくね。負けちゃった。私のウィングはこれで終わりなんだね。もうなんでプロデューサーが謝るの？ごめんね、プロデューサー。もうちょっとだけ待ってくれる？そしたらいつもの私に戻るから。あとちょっとだけ。違う。もっとこう。あ、プロデューサー。負けちゃったね。ごめんね、期待に応えられなくて。お互い謝るのは禁止にしよっか。ダメだったんだよね。やっぱり悔しいな。でもね、私それ以上にすっごく楽しかったんだ。プロデューサー、ありがとう。約束だよ。次は負けられないから一緒に頑張ろうね。